ね、よしくんね、毎年、あ、そう、チャリフェスのね、毎年、ジェイさん出ていただいてるんですけど、今回は、チャリフェスというか、あれだね、よしくん、2年、3年前の時さ、写真、完璧な、一緒にね、作りました。皆さん、覚えてますか？中1個開けたら、すげえアートみたいな。だから、モモンが可愛いんだよね。まあ、可愛かったんだよ。可愛かったんだよな。まあね、毎年撮っちゃえる。これトシ君に1個悩まないです。スーパーファミコンのソフトを借りてて、トシ君。これ何かしてるの？なんか松村邦弘の。ああ、松村邦弘ですか。そう。で、ずっと僕、小学生でよくありました。買いパクってやつをしちゃって。みんなあげますよ、ね、やらないからチャリフェスに持ってきます。あ、了解です。チャリフェス、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今年もちぎれていきます。はい、ですね、チャリフェスビデオ、ジズさんの、こうちゃんバージョン。こうちゃんのデッサンジズの関係汚いですね。まあ、今、こうちゃんいないんですけど、多分ここにトイレあるんですよ。ちょっと透明とかね、コンマしてみようかなと。あれ？皆さん聞こえたでしょうか。ちょっと声がちっちゃいですね。すごい。ちょっと開けてみましょう。まあ便してるかもしれないですけど。やってる？ああ、トイレで見てんじゃねえよ。怖い。わー、父ちゃん遅いな。父ちゃん、あ、すいません。あ、ま、あ、結構大きなこんもり出しちゃった感じで、はい、いやーね、父ちゃん、あっちでちょっと扉違うけど、そうじゃあね、はい。まあ、チャリフェス毎年ありがとうございます。今思ったんですけど、あれですよね、工事ソロの時も一回チャリフェスやってますね。 WWW、 そう、飲む。これ前はちょっと酔っぱっちゃうんでね。その時僕、あ、そう、最近僕前で話したんですよ。お、前で、そう、いいじゃん、いいじゃん。そう、前でがなかった理由は皆さん知ってます？僕が東京出てきて、まあ22ぐらいの頃ですかね。まあ、こうね、こうちゃんに出会って、まあ、いらないんじゃない、チャージって言われて、そっか、全抜きしてて。でも、眉毛ない方がより、ね、何人かわからない、外人感が出てね、この、出会い方が好きな。ああ、確かに。シェイシェイデビルみたいな。シェイシェイデビルみたいな。でも、こうちゃんもないって。あんまね、生やしますよ。生やしますか。地道に。じゃあ僕生やしてるんですけど、こうちゃんはなくしましょう。そうね、まあ中としてもあったけどね。こんな、うん、じゃあチャリフェスの時はこんなにしましょう。おいこんなこうちゃんを交互開いて、おにはんで。現在俺もにはんな感じですよ。チャリフェスで会いましょう。これなんですよ。これですか。あれがこれで、あれなんですよ。それがあれで、あれなんですよ。あれ。これミスターナイス、フランスで生まれましたね。そうですね。これあれか、まだジズになる前の。そう。こうちゃんソロ。で、フランス行った時に地下鉄のホームで。そう。地下鉄のホームにこうね、ミスターナイス映画だね。そう、映画。そう、映画の。そこからずっと二人はミスターナイスです。ナイスです。ミスターです。ナイスです。ナイスです。ミスターです。ナイスです。ミスターです。ナイスです。二人は手で。ナイスです。ミスターです。ナイスです。ミスター。ナイスです。
そしてここに入ってるのは杉谷でーす。はい、じゃあ、天気に。こうして2人でビデオ肩を並べて撮るなんて初めてだね。そこをして肩を並べてですか。いやね、毎年チャリフェスお世話になってます。お世話になってるし、杉谷に関してはまあレコーディングでお世話になってます。もうすごいんです。こう僕のドラムを撮るために杉谷もマイクをドラムの前かって言ったからね。いや、本当は、しかもその後ドラム撮った後いっぱい、ね、編集とかに、お茶が録音スタジオに来ました。編集スタジオに来ました。そうだね。その都度スリアンの家に行くの楽しいなんです。来ない時もあったよね。まだそれだ、来ねえな、今日は絶対来ないです。約束して、寝てて、来ない。逆パターンもあって、逆パターンもあって、スリアンがいくらインターホンを押しても出てこない。そう、猫ちゃん。一回やっちゃった。結構あるあるなんですよ。インターホン押しても押しても絶対に言えるのに許すかみたいな。マックスイです。また許すお願いします。僕もたまにする。お互いです。お互いです。まあ今後ともまた肩を並べていつか動画撮れたらと思います。じゃあねー。